千代さん、そのシャツはおろしたてなの？なんでこんなことを。ごまかさないでください。というわけで千代さん、また帰ってくるのは明日の夜になりますが、留守番よろしくお願いいたします。頼むよ千代さん。いやそれでは行ってきます。千代さん、お待たせしました。待たせてごめんなさい。ただいま千代さん、本当ごめんなさい。遅くなりました。お尻を拭こうとしていた魂胆が